とんかつは、厚みのある豚のロースやヒレのスライス肉を、小麦粉、溶き卵、パン粉をまとわせて食用油で揚げた料理である。カツは、カツレツの略である。家庭用のレシピとしては、以下が一般的である。1、スライスされた豚肉を使う。筋切りをして、塩コショウを振る。2、小麦粉あるいは片栗粉をまぶして軽くはたき落とし、溶き卵にくぐらせ、パン粉をつける。3、天ぷら鍋に揚げ油を満たし、150から160度という比較的低温で10分ほど揚げる。衣をカリッとした食感とするために、最後の1分間だけ火を強くすると良いともされる。4、適当な幅に切り分け、ソースやからしなどを添えて提供する。業務店では、効率化のため小麦粉と溶き卵の代わりに業務用に販売されている、バッター粉、バッター液で代用している例も多い。バッター粉とは、あらかじめ小麦粉と卵の乾燥粉末を配合したもので、天ぷら粉とほぼ同じものである。カツレツとの違いは、フライの調理法を取るカツレツに対し、ディープフライの調理法を取ることにある。油にどっぷりと浸して揚げるディープフライは、加熱時に外気に触れるフライに比べ、肉に含まれる水分の蒸発が少ないため、しっとりと柔らかな食感に仕上がる。現在、とんかつ専門店の多くは、茶碗飯、味噌汁、香のものをセットにした和食のスタイルで、とんかつを提供している。肉の部位は、ロースとヒレのどちらかを選択できる店が多い。用いられた部位により、それぞれロースカツ、ヒレカツと呼ばれる。とんかつに添えられることの多い生キャベツの千切りは、消化吸収を助け、脂肪吸収を抑えるビタミン U を摂取できて有意義である。また、しじみ汁を添える店が多い。しじみ汁を摂取することで、脂肪分の分解を助けるメチオニンや、そこから合成されるタウリンといったアミノ酸が摂取できているにかなうと言われている。とんかつという名称の由来は、豚の音読みのトンと、フランス料理のコテレッツの組み合わせから。1923年、大正12年の関東大震災後、洋食や中華料理の人気に押されて人気が下降していた日本そば屋が、起死回生策としてカツ丼やカレーライスを扱い始めたところ、気安く食べられるそば屋の洋食として大人気となった。1932年、昭和7年には、とんかつ専門を標榜する店が次々と開店し、東京下町の繁華街でとんかつブームが起こった。また同じ頃、デパートの大食堂など、和洋中の全てを扱う大衆飲食店が人気となり、とんかつの普及に貢献した。とんかつは、さらに調理されて別の料理となったり、他の料理と組み合わせて供せられる。カツカレーは、カレーライスととんかつを組み合わせた料理。カツ丼は、とんかつと玉ねぎをタレで煮て、鶏卵で閉じたものを丼飯に乗せた料理。卵とじに、とんかつをソースにつけて、丼飯の上に乗せたものは、一般にソースカツ丼と呼ぶ。カツサンドは、とんかつをウスターソースなどで味付けし、サンドイッチの具としたもの。とんかつ弁当は、とんかつを主品とする弁当である。内容は、ご飯、タレやウスターソース付きのとんかつ、千切りの生キャベツや漬物などの付け合わせで構成される。また、テイクアウトのできる弁当屋やコンビニエンスストアでも、主力商品として常時メニューに収まっている。地方料理も多く、カツ飯、エスカロップ、味噌カツ、とんかつラーメン、トルコライス、ボルガライス、タレカツなど、また地元のブランド豚を使用するなど町おこしの一環としても利用されている。カツ丼は、丼鉢に盛った飯の上にカツを乗せた、日本の丼料理である。日本国内において、最も一般的なカツ丼のスタイルは、とんかつと玉ねぎを醤油味の割り下で煮込み、卵とじにして、冷飯に乗せた料理である。単に、カツ丼と呼んだ場合は、一部地域を除いて、この形態を基本とする。日本全国で提供されているとんかつを卵とじにした料理のほか、タレやあん、ソースなどをかけたり、染み込ませたとんかつその他のカツレツを用いた丼料理が、ご当地グルメや独自商品として各地で販売されている。ご当地グルメの場合、〇〇カツ丼のように地域名や特徴を冠して呼ぶのが通例である。多くの場合、カツ丼のカツには、とんかつを使用するが、ビーフカツ、チキンカツ、メンチカツ、エビカツといったカツを使用したカツ丼も存在し、それぞれ、ビーフカツ丼、チキンカツ丼などと呼ばれ、牛肉料理や鶏肉料理の専門店では、これらを単に、カツ丼と呼ぶこともある。とんかつ専門店のほか、一般の食堂やレストラン、蕎麦屋、うどん屋、弁当屋など、様々な場所で提供される和食、日本料理である。カツ丼は、丼物の中でも人気上位にランクされており、外国人にも受け入れられやすい日本食の一つである。卵とじの調理には、カツ丼用鍋、親子鍋
じる。調理したとんかつを返してから、丼飯の上に乗せる場合、食感を残すために玉ねぎだけを卵で閉じ、最後に揚げたてのカツを乗せて仕上げる場合もある。そばつゆの返しをとんかつを煮る割り下に転用できることから、蕎麦屋などで蕎麦と共に供されることも多い。仕上げに三つ葉やグリーンピース、刻み海苔などが散らされるのが一般的である。卵とじカツ丼の変種には以下のようなものがある。カツ重。器を重箱にしたもの。弁当やスーパーマーケット、コンビニエンスストアなどではプラスチックの四角い容器が用いられる。カツ煮、カツとじ、カツ皿。卵で閉じたカツだけを皿に盛った料理。一般にカツ煮定食として別盛りのご飯と共に提供される。カツ丼の上の部分であることから、頭という不調で呼ばれ、頭ライス、カツ等定食などと称する店もある。煮カツ丼。卵とじカツ丼の山梨県や新潟県における故障。醤油味かつ卵とじである一般的なカツ丼によく類似する。やや煮込み時間が長く、カツの衣はとろける状態になっている。煮込みソースカツ丼。福島県会津若松市には、ソースで煮込んだカツを卵とじにした煮込みソースカツ丼を提供する店がある。このソースは、ソースカツ丼にも用いるこの店のオリジナルで、市販もされている。かけカツ丼。揚げたての煮込まないカツの上に、割り下で煮た玉ねぎを、溶き卵で半熟に閉じたものを乗せるスタイル。大手外食企業が展開するとんかつチェーンの中にも、同様なカツ丼を提供しているところがある。へえ。